はい、皆様どうもどうも、こんにちは。はい、逆光です。私がですね、撮影をする日はだいたいこんな感じで、曇天なんですよね。今日はですね、雨が一日降っているみたいなので、諦めてですね、動画を撮ろうかなと思ったんですけれども、私はですね、毎朝5キロぐらい本当は歩いてるんですけど、雨が降った日はですね、外に出ません。出てもね、雨に濡れるだけなので、天気のいい日に歩いた方が気分的にもねやっぱりいいですし、そんなにストイックに毎日何かをしなければならないとか、なんかしなければならないっていうことをずっと排除してきたので、雨の日はね、私ずっとソフトボールやってたんですけど、中高とソフト部はですね、雨が降ったらやらないもんですからね、外で。それと一緒ですね。中で適当に筋トレして遊んで終わるっていう部活だったので、そんな感じで、今日はですね、家でずっとゴロゴロして、すごく必要で何かをしなければならないとかっていうのがあったら外には出ますけれども、とりあえず今のところ予定はないので、家でですね、本を聞いたりですとか、あとはパソコン作業、事務作業とかですね、そういうことをしていこうかなとは思うんですけれども、昨日までですね、私は家でダウンしておりまして、と言いますのも、先週の金曜日かなに4回目のワクチン接種をしたんですよ。で、それも日本に帰ってきてですね、で市役所の手続きとかをこうしていた時に、市役所の方から3回目のショットも打たれて何ヶ月か経ってるので、よければ4回目も打てますけどどうしますかって言われて、で旦那はですね、ショット注射が嫌いなもんですから、一応接種券はもらってますけど、僕は受けないとか言ってて、私はですね、一応医療従事者ですし、これ自分が感染して誰かにこう撒き散らしてしまうっていうことは、なるべく避けたいもんですから、4回目をですね、経験として打ってきました。なんですけど、次の日にですね、もちろん熱が出てですね、38度6分かなぐらい熱が出て、ずっと家でダウンしておりました。次の日に熱が出るっていうのは、インフルエンザワクチンを打った時もそうでして、私コロナがこういう風に流行り出す前はですね、毎年皆さんインフルエンザのワクチン打たれると思うんですけど、もう15年ぐらいはですね、ワクチン打ってませんでした。ワクチン反対派というよりかは、仕事をしてたりとか、あとは学生をしていた時期はですね、平日なかなか休めなかったっていうのもありますし、その次の日に絶対熱が、コロナウイルスのワクチンと同じように、私はインフルエンザワクチンを打つと必ず熱が出るタイプだったので、次の日にですね熱が出て、周りの人に迷惑をかけるのもあれだなと思って、仕事をしている時は、突然熱が出て休むってやると、自分がアポイントを入れてる患者さんに全員に迷惑をかけてしまうっていうのもあって、日本人あるあるですよね。それよりも自分が熱が出た方が大事、体を休める方が大事だから休みなさいってアメリカではね言われるんですけど、日本だとなんか他の人に迷惑をかけちゃいけないっていう思いの方が強いので、あんまりワクチンをですね今まで打ってこなかったんですよね。で、歯学部に入って6年間はですね、普通の大学って年次が上がるごとに単位をですねこれぐらい取れば卒業できるっていうのが決まってきて、週に1回しか行かないとか、今日は午前中だけとかっていう日もあると思うんですけど、歯学部はですね6年間毎朝9時から4時半ぐらいかなまでみっちり授業があるんですよね。で、ほとんどが全てが必修科目なので、1日2日休んだからって言ってこう留年してしまうわけではないんですが、私はですね、友達と一緒にやってたんですけど、毎回先生がこう授業があって、それを聞いてなるほどなるほどっていうのもあるんですけど、その先生が得意にしている分野とか、あとは先生が、得意にしている分野イコール好きなところですよねとか、あとは今後試験に出そうなとここ出すよとかポロって授業中に言うんですよ。それをもうメモしてで、期末の最後の試験の前にですね、その辺こうやって言ってたよねとかって言って、日頃からちょくちょくそう先生がヒントを出してくれるんですよね。そのヒントを一言でも逃したくないっていうのがあったので、なかなかね休めなかったんですよ。別に休もうと思えば休めたんですけど、休んで点数取れなかったってなんかもったいなくないですか？
なんでね、自分をちょっとね犠牲にしてっていうか、ワクチンを打って熱が上がってしまうと学校に行けなくなってしまうので、そういうのはなるべく避けるためにですね、私はタミフルのですね予防投与っていうのを行っていました。試験のですね1週間から10日くらい前、もちろんその前はずっと予防してるんですけど、予防ってマスクしたりとか、あとは手洗ったりとか、なるべく直接こう人からウイルスをもらわないようにある程度距離を取るとか、もちろん今のコロナの状態になる前からそういうのはやってたんですけど、本当に試験の時にですねコロナじゃないインフルエンザになってしまったら試験受けれなくて0点になってしまうので、そうするとね追試とか再試とかだったかな、なんかでもっとこう高いレベルの試験のものが出たりとかすると、万が一それで落としてしまって留年っていうことだとちょっともったいないじゃないですか。なので試験の10日かな、1週間か10日ぐらい前から、タミフルですね処方してもらって1日1錠飲んでおりました。それで問題なく過ごしていたので、この15年ぐらいはですねインフルエンザのワクチンをずっと打たずに、打ちたくないとかワクチン反対派とかそういうのではないんですけど、物理的にですね自分が迷惑かけちゃったら嫌だとか、自分がちょっと嫌だとか、そういうことがあって、ワクチンは使ってませんでしたけど、こういう状況になってですね、コロナが世界中に蔓延して、で、ワクチンを打つことでいろんなこうメリット、海外に行けるとか、あとはこういうお店に入れるとか、そういういろんなメリットが、恩恵がね受けられるっていうこともありまして、ワクチンをね3回打った。もちろん研修医の時だったので、大学病院に勤めているとほぼ強制的にワクチン接種っていうのは必須になっていて、でそれで打ってたんですけど、大学病院だとね先生方、私たちなんて一番下っ端なので、私たちの代わりなんか どこにでもいるわけで、気軽にはではないですけれども、コロナで次の日に熱が出て万が一休むっていうことになっても、ある程度他の先生方がカバーしてくださるのでっていう安心はあったんですけど、一応ね大学病院なので必須、ほぼ全員の医療従事者のスタッフがみんな注射をですねそこの病院で打てるので、病院で打ってもらってました。で今回4回目ですね。4回目は別に打っても打たなくてもいいかなっては思うんですけど、私は大学病院で働いてたので、ワクチンをですね1回接種して2回目接種する前に、採血をしてですね、どのぐらい抗体が残っているかっていうのをね検査する、臨床実験ではないんですけど、そういう検査をする対象になってまして、先生方、私は病院をですね半年ずつで一つの名前のなんていうのかな、一つの大学病院なんですけど2カ所行ってたので、1年を通してねずっとそういう検査ができなかったものですから、そこのずっとですねその病院に従事されてる先生方は、採血をですね2回3回って繰り返してたと思うんですけど、そうするとね2回目から3回目に接種する時にですね、その前に抗体価を調べるんですけど、抗体価ゼロだった先生もいるんですよね。なので1回目2回目3回目ってどんどん自分の体の中に抗体価が増えるっていうわけではどうやらなさそうで、人によりますけどそのまま多少抗体が残っている場合もありますけど、ゼロになってしまう先生もいらっしゃって、ゼロになるんだったらまた打った方がいいですよね。いろんな考え方ありますけど、いろんな体がねあるので、その抗体価が残っているか残ってないかっていうのはやっぱり採血しないとわからないんですが、自分もですねそんなにきっと残っていないんだろうっていうことをベースにですね、4回目ワクチンを打ったわけです。ワクチン打ったらですね、次の日ダウンするっていうのはすごいよく分かっていたので、昨日はですねのんびりしておりました。ということで、皆さんあんまりショット好きじゃないと思うんですけど、人生にはですねもっともっと苦しい痛みとか辛いこととかあると思いますので、あんな細い注射針でですねピュッとやられるぐらい何の問題もないかなとかって思っちゃいますけど、旦那はですね3回ともアメリカで、ワクチン接種受けて、薬局でですね普通に気軽にブースターショットを受けれるんですけど、旦那はですねコロナが流行る前からアメリカにずっと住んでて、でそこから、
2年半ぐらいは日本に全く帰れない状況が続いていたので、ワクチン接種も全部アメリカで打ったんですけど、なんかねダーツを刺されるみたいにワクチンをショットされるんですよ。なんでねもうちょっとなんか怖がっちゃって、もう日本では受けないことにするって、彼の選択なのでもうどうぞご自由にっていう感じなんですけど、私はですね4回目のブースターショットを受けてきました。皆さんは4回目受けられましたか？はい、本日もご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。